8月5日 M48 戦車の搬送を阻止してから1ヶ月近くになった。今も騒然とした状態の続く神奈川県相模原市の米軍相模補給廠のゲート前、8月23日夜、傍観者であってはならないとゲートの前の討論の中から戦う市民のグループができた。ただの市民が戦車を止める会、発起人の梅林さんは、集まってきた市民が結集する旗印がないという、で戦車を止めたいという気持ちはみんな山々持ってるんだけども、学生集団とか組織化された集団の中に入っていってやるというのはやはりできないという、でそういう人々の旗印をともかく作って運動を出発したいというふうに考えたわけですね。補給廠に並ぶ装甲車やトラックの列、すべてベトナムの戦場から送られてきたものだ。生々しい銃弾の跡、ここで修理された戦車や装甲車は国道16号線を通って横浜のノースピアーに運ばれる。8月25日、この輸送を請け負っている運輸会社から相模原横浜の漁師に特殊車両の通行許可申請書が提出された。日本の道路法に基づけば法的には許可せざるを得ないという。一般市民が望むのは何であるか、それは戦争のない状態、そして平和であること、そうして考えていった場合、それに相反するものは一切政治色とかそういうことを抜きにして反対されなければならないし、その意味でベトナムで行われている戦争はストップされなければならないし、戦争のためのに使用されている基地、あるいはこの相模原補給廠というものがなくならなければならないと私はそう考えております。僕が言おうとしていることはね、そういう意味でその要望書はあるいは質問状とともにね、その我々の決意書をその常に確認していくと、それでそれを決意書をね、米軍なり市当局に対してね、提示していくという姿勢を取るのが僕はいいと思うんですよ。戦車、装甲車の輸送をめぐって高まったベトナム戦争に加担したくないという市民の声、この声はどこまで反映されるのだろうか。許可さえ下りれば9月5日から装甲車の輸送は再開される。